練も克服します。無駄俺は人間を超越するお前の血でだ。そういう君はジョナサン・ジョースタ。でも死を送ろう。死ぬじゃ。震えるほど心燃え尽きるほど熱くそれで邪悪な魂を断ってやる。ジョースター、ジョセフ・ジョースター、ジョジョって呼んでくれ。生き残るためには手段は選ばんもんね、僕ち。私は自分の使命を守り通さねばな。俺は誇り高きゼペリ家の男だ。どうやっていじめてやろうか。やるか田舎も。クラッカーボーライ。闘技神綱嵐。開演の大射撃の奇才カット。かかってきなさい。ハモンゲリ見通しなんだよ。バカなもんらちゃうな。ほら受け取ってくれ。シーザー握りしめて。次にお前はグラッツェという。この空城城太郎が直々にぶちます。お前の欲しいものは何だ。男たちは向かう時の砂を越えるじゃに鎖のよう連な絡み合うカルマ光マジシャツエロポントグリーシルバーチャリオッツストープラッシュハリケーンスペシャルさせるかよ。エラルドスプラッシュ。こんなもんじゃねえ。まだ怒り足りねえぜ。裁くの俺のスタンドだ。ストープラッシュ。やれやれだぜ。正確に言おう。ジョースターの決闘は侮れんということだ。逃げながらガンガン戦う俺じゃ。今だマジシャンズレッド。くらえ。あの世へ行きやがれ。目指す場所とはまだ見ぬ定め近づいてくる決戦の時打つべきピリオドはスタートゾーン。始まってしまった物語に奪われたままの時に今終わりを告げるため歩き続ける抜きな。
どっちが素早いか試してみようぜというやつだぜ。ザ・ワールド時は動き出す。ストップザ・ワールド。てめえは俺を怒らせた。ぶっちぎるぜ。これは使える。グレートレッドホットチリペッパー。こういう利用法もあるのじゃ。駆使させる。ぶちかますすれ違ってくる顔のない視線、胸の穴が変えてた日常、境界なんて出会う当たり前の日々を、いつも通りの朝がわつらで笑う紹介する目に惹かれるインスタで始まりの今じっと潜んでるこの街のどこかだけど今日も徐々に文句なんか言い合って日常を踊る Crazy Noisy Pizza潮風こんなに抜けて通れ愛小道に迷う